せ、殺せ、ぶっ殺せ。武器はよく考えて選びなさい。これで。レベルの差をそうやって補うんだ。こっちが本命よ。でも残念、私には届かなかったわね。よくも。いや。これって逃がさない。かわされた。どこだ、どこに。ほら次は。どうしたの、あんたが一番怒ってたじゃない。今だ、かかれ。嘘、バズった。ちょっと待った。私の許可なくお姉様に触れようとするなんて許されると思いまして。クロコ、サテンさん。大体私だってぜひとも濃密な触れ合いをと所望しましても、こっぴどく拒まれることが大半だと言いますのに、それを今日出会ったばかりのあなた方が。くそ、あんたらの登場する都市伝説はここで終わりよ。ありがとうクロコ。ウイハルさんとサテンさんもね。でもどうしてここが分かったの。携帯は通じなかったのに。美佐子さんと通話が途切れたあたりで、実況スレッドの方でも美佐子さんを見失ったみたいで。監視されている場所を地図上から塞いでいって、残った場所から怪しそうな場所を探したらここだったってわけか。なるほどね。それであの子たちどうするんですか。もちろんアンチスキルに突き出すわ。でもその前に、あんたたち分かったでしょ。制裁指導だなんてバカなことはもうやめなさい。殺してやる、絶対に殺してやる。私たちが諦めたら石垣美穂はどうなるのよ。石垣美穂は私たちが守ってあげなくちゃいけないのに。あんたたち石垣美穂と仲が良かったのね。石垣美穂って子は本当に大切な友達だったんだ。それほど大切だった友達を傷つけられたから怒ってるのよね。当たり前だ。石垣美穂はお前みたいな人間に心も体もズタズタにされて。本当にひどい話だわ。石垣美穂が本当に実在するならね。バカバカしい。石垣美穂はちゃんといる。メールだって何度も交換してる。そうだ、石垣美穂はまだ小学生で誰かが守ってやらなくちゃ。は？石垣美穂は高校生よ。追い出された高校だって私は知ってる。何を言ってるの。石垣美穂は私と同じ生年月日なんだから。私が知ってる石垣美穂はこんなことだろうと思った。あんたたち仲間を呼ぶときは下の名前で呼び捨てだったのに、石垣美穂だけはフルネームだった。人生踏み外すにしてはどうもよそよそしいのよね。それに石垣美穂が寮を追い出されたんなら、あんたたちの誰かが自分の部屋にかくまえばいいじゃない。でも実際にそれはされなかった。なぜか。簡単よね。本当は誰も石垣美穂に会ったことなんてなかったからでしょ。違う。あんたたちはネットにあふれかえる石垣美穂の中からその場その場で都合のいい石垣美穂を選んでいった。心のどこかでは本当は石垣美穂なんていないって
分かってたんじゃないの？違う違う、黙れ。石垣美穂は確かにいる、なきゃおかしい。だってだって、クロコ、お願いしたファイル持ってきてくれたわよね。それならここに駆けつける前にウイハルに渡しましたの。報告書には一通り目を通しました。私から言うよりもウイハルさんから言ってもらった方が説得力あるかな。内容を教えてあげて。このファイルはアンチスキルとジャッジメントによるエコミチ暴走事件に関する正式な調査報告書です。実際に風評被害を受けたエコミチ社からの要請で調査されたものなんですけど。企業が受けた被害なんて売上程度でしょ。石垣美穂が心に受けた傷はお金なんかじゃ。結論から言いますと、この学園都市に石垣美穂という名前の生徒は存在しません。そんなバカな、そんなことがあるはずがない。ジャッジメントのデータベースにもバンクの生徒管理記録にもそんな名前はないんです。それにジャッジメントは学園都市の全学区全教育機関に配置されているんですが、エコミチ暴走事件および石垣美穂に関する実態は全機関で一件も認められませんでした。自分の学校のことなら登校拒否とかいじめとか嫌でも耳に入ってくるもんね。そういうことは一切なかったということです。エコミチ暴走事件も石垣美穂もデマだった。これがジャッジメントとアンチスキルの公式見解です。違う違うのよ。石垣美穂にメールしなきゃ。どうしてどうして、合言葉を書き込んでるのになんでレスしてくれないの。石垣美穂に教えてもらった合言葉なのに、私にだけ教えてくれた合言葉なのに。甘っちょろい正義感に陶酔するうちに意もしない石垣美穂に依存してしまったんですわね。なんなら今から私が石垣美穂になって差し上げましょうか。クロコ、あんたえぐい追い打ちかけるわね。そうでしょうか。感じたところを率直に申し上げたまでですの。アンチスキルが駆けつけたみたいね。石垣美穂は存在しなかった。でもあんたたちが襲撃した女の子たちは実際にあそこにいたのよ。あの子たちを病院送りにしたツケはきっちり払ってもらう。私の友達を震え上がらせた分もまとめてね。耳に入ってないみたいですね。あとはアンチスキルに任せましょう。それとも一発くらいぶん殴っておく。そんな、確かにこいつらがしたことは許せないです。許せないけど、でも私だってユミやイーコの仇を取りたかったっていうのが発端だったんです。石垣美穂はいなかったけど、この子も私と同じなのかもしれないって思ったら。そっか。どんな噂の出所でも正確に追いかけて制裁を加えるなんて言うから、わざわざ石垣美穂の一人を演じてやったのに正体はこんなものだったなんて。これじゃとてもじゃないけど役に立ちそうにない。やっぱりあいつは私の手で見つけるしかないか。髪の毛から必要な情報も得られたし、あと一歩ね。